ね、準備しておくこともできますので、今度は在宅避難、こちらの準備について説明していきたいと思います。スライド変わりまして、在宅避難の準備についてというスライドをご覧ください。ありがとうございます。こちらも先ほどと同じ直下型地震だっていうスライドがあるんですけれども、次のページに移っていただいて、スライド3、避難をしようと書いてあります。地震が発生するとですね、まず避難所に行こうって思われる方いると思うんですけれども、避難とは災難を避けることで、災害から生命や財産などを守るために安全な場所に移動することを言います。必ずしもですね、学校の避難所に避難することだけが避難ではないということになります。避難先につきましては3つ挙げられます。まず、学校避難所への避難所避難、またはご自宅での在宅避難、最後がご親族やご友人へのお家への分散避難となります。スライド4をご覧ください。避難所ということはよく耳にされると思うんですけれども、こちらも大きく2つに分けることができます。1つ目が一時集合場所。こちらですね、私立小中学校の18校と都立高校2校が避難所に指定されています。そちらのグラウンドにて、近隣の避難者が一時的に集合して様子を見る場所になります。2つ目が避難所となります。こちらが想像されるような避難所になりますが、地震などにより家屋の倒壊、焼失等で被害を受けた方、または現に被害を受ける恐れのある方を一時的に受け入れ、保護する場所となります。こちらのマンションの近くですと、桜田小学校ですとか、第二中学校、こちらが避難所の指定を受けております。また、収容場所については、基本的には体育館を想定しています。ではスライドの5番をご覧ください。災害時の避難所の状態なんですけれども、市内の避難者数3万人を超えることが想定されます。また、避難所1カ所あたりの人数も1500人を超えるような数になりますので、食料ですとか避難所に必要な物品、こちら市の方で用意はしているんですけれども、電気が止まって冷暖房が使えなかったり、トイレが使用不可となる可能性もあります。そうなりますと、まずプライバシーの確保困難になりまして、揉め事ですとかトラブルが発生してしまったり、衛生面の悪化、または感染症の流行、栄養の偏りなんかが予想されます。また、大勢の方が一斉に避難されますので、さまざまな細かいルールに従って生活していただく必要がありまして、避難所は非常に過ごしにくい場所となってしまいます。またですね、コロナウイルス感染症下での避難活動ということで、スライド6に移ってください。こちらもですね、密閉された空間で限られた空間に多数の避難者が生活して間近で会話することになります。いわゆる3密状態になりやすく、クラスターが発生してしまうような危険性もあります。市としてはコロナの対策としまして、少し避難者を収容できる面積を増やしたりですとか、そういった対応はしております。また、マスクや感染防護衣、出生の区域の備蓄なども進めてまいりましたが、なかなか数は足りない状況であります。スライドの7について、今申し上げたような状況下でもありますので、市では在宅避難、こちら推奨しています。在宅避難とは、大きな地震が発生したときに、自宅に倒壊や焼損の危険性がない場合に、避難所へ避難するのではなく、自宅で避難生活を送る方法です。では、在宅避難をするためには、どうしたらよいのかということで、3つ、命を守る、備蓄をする、助け合いをするということを心がけてください。ご参考に、市の方で配布している感染症流行下での避難に関するチラシを作っております。こちらですね。内容を簡単に説明しますと、ここまで話した内容すべて地震に関することなんですけれども、こちらのチラシですね、水害に関する備えなんかのことにも言及しておりますので、後ほどお家に帰ってからでも大丈夫ですので、
ぜひご覧いただけたらと思います。ではすみません、スライド8番になっておりまして、まず1つ目、命を守るということについてお話しします。過去の災害では家具の転倒によって多くの方が亡くなっています。例えば、1995年ですねに発生した阪神・淡路大震災、こちらでは犠牲者の8割以上の方が自宅で亡くなりました。また負傷者の怪我の理由がですね、7割が家具や電化製品の下敷きやガラスや金属片などのよるものだったそうです。スライドの9に移りまして、日頃から備えておくこととして、家具の転倒、落下防止のための家具転倒防止器具の設置ですとか、窓ガラスの飛散を防止する飛散防止フィルムを窓に貼るなど、ぜひ対策をお願いしたいと思います。最近ですとホームセンターなんかでも防災の関連の、グッズが売ってたりもするので、ぜひ見ていただきたいと思います。またですね、特別なものを使わない対策として、他にも、巻き込まれ防止のため寝室には大きな家具を置かない、また避難経路を確保するために家具を配置する際は動線を塞がないよう工夫をすることができます。資料10に移りまして、今度は2つ目の備蓄の推奨についてご説明します。自宅の建物が無事でも、停電や断水などにより不自由な生活が続くこともあります。また、発災時、避難所に物資が届くのはおおむね4日目以降となります。避難所で準備している物品としては、今こちらに置いているようなアルファ米ですとか、あとはこちらアレルギーの方対応のライスクッキー、あとはこういったパンとかですね、あとクラッカーですね、あとはお水なんか備蓄しているんですけれども、やはり数はもう3日分までしか準備していないので、4日目以降は、他の機関からですねいただく物資などになるんですけれども、そちらの配送がやはり遅れる可能性もあります。なので、それ以上の日数を要する可能性もありますので、ぜひ住み慣れた自宅での避難を継続するために日頃から十分な備えをしておいてください。では何を備えればいいのかというところで、スライドの11をご覧ください。まずは災害時をちょっとイメージしてみましょう。電気や水道などのインフラが停止してしまったり、お家にある食料品が底をついてスーパーに行っても品物が売り切れてしまっている可能性があります。スライドの12に行きまして、特に備蓄していただきたいもの3つありました。まずお水、こちらは1人当たり1日3リットルが必要と言われています。次に食料ですが、こちらは普段食べているレトルト食品や菓子類を少し多めに購入しておきましょう。最後はトイレです。皆さん、この中で携帯トイレまで備蓄されている方っていらっしゃいますか？結構いらっしゃいます。ありがとうございます。では、食料備蓄とトイレについても少し詳しく説明していきます。では次のスライドに移ってください。こちらですね、ローリングストック法と書いてありますが、普段から少し多めに普段使っている食材、加工品を買っておいて、使ったら使った分だけ新しく買い足して、常に一定量の食料を家に備蓄しておくことをローリングストック法と言います。普段食べながら備えることができるので、消費期限が短いレトルト食品なども非常食として扱います。特別な備蓄食品、こういったアルファ米とかを買ってですね、保存していると、普段食べないので、そのまま気づかないで賞味期限が到来してしまって、発災時に食べれないといった状況も起こり得ます。また、食べないまま賞味期限を迎えて捨てるだけというのももったいないので、ぜひ普段食べ慣れているものをそのまま災害に使えるローリングストック法ですね、取り入れていただきたいと思います。ではスライド移りまして、14番のスライドご覧ください。次にトイレの備蓄についてお話しします。自宅が無事でも断水や電気、排水管の故障などでトイレが使えないと在宅生活が困難になります。マンションでは排水管の破損があった場合、汚水が逆流してしまうような恐れがありますので、基本的には管が無事かどうか確認が取れるまではトイレの利用はできません。お
おそらくマンションの管理組合さんの方でそういった災害時のトイレの取り決めなんかもあると思いますので、この機会にぜひ確認していただきたいと思います。こういったこともありますので、トイレの環境悪いとですね、我慢するために飲食を控えてしまったり、それが原因で熱中症やエコノミークラス症候群、このように体調を崩してしまう恐れもあります。備蓄する上で有効なものは防臭効果のある携帯トイレになります。またゴミとして最終的に出していただきますので、保管方法ですとか、あとは保管しておくゴミ箱ですね、そちらについてもぜひ考えていただきたいと思います。またこちら下にですね、簡単な計算式書いています。1人1日約5回排泄するとして、7日間使用している場合、何回分になるでしょうか。例えば4人家族ですと1日だけで20回で、7日間になると140回分、かなり多く感じると思いますが、こちらは確実に必要となる量ですので、皆さんもぜひ備蓄していただきたいと思います。ご家族の人数に当てはめて数も算出していただいて参考にしていただきたいと思います。では15スライド目をご覧ください。こちらは災害時に手に入りにくいものが一覧となっております。例えばコンタクトレンズ、治療をお持ちの方でしたらそちらの薬、あとは入れ歯の洗浄液ですとか、アレルギーのある方は大量食品、小さなお子さんいる方ですと離乳食、こういったですね、家族の状況や個人の体質に合わせたもの、なかなか災害時手に入りづらくなってきますので、多めにこちらもストックいただきたいと思います。また現在コロナの感染症も流行している中でございますので、マスクや消毒液、体温計や屋内バッグ、スリッパですね、こちらも用意しておくようにしてください。スライドの16に移りまして、助け合いをするということで、災害時はですね、近隣の住民の皆様との助け合いも非常に大事になってきます。1995年に発災いたしました阪神・淡路大震災においては、倒壊した建物から救出され生き延びることができた方の約8割が家族や近隣住民によるものでした。ぜひ、ご近所同士の安否確認をお願いしたいと思います。また日頃から挨拶を交わして、いざという時に助け合える関係性を築きましょう。また情報につきましては、市のホームページや各種 SNS、防災行政無線などの情報を積極的に入手してください。また情報を入手された方は最新情報を周りの方と共有していきたいと思います。市で出している情報なんですけれども、ちょっとご紹介させていただきます。今回この防災ハンドブックというお渡ししているんですけれども、こちらの19ページにですね、市から発出する情報の種類、いろんな伝達手段を載せております。例えば真ん中あたりにですね、赤字で示しているんですけれども、災害時の情報をリアルタイムで放送していただく武蔵野 FM さん、あとはケーブルテレビの J コム東京に方、災害時に私どもの協定を結んでおりまして、そういった情報リアルでお伝えできるので、ぜひ災害時ご利用ください。あとは市の公式ホームページですとか、あとは防災行政無線、スピーカーから流れる内容ですね、こちらの電話サービスとして内容を確認できます。また、災害の情報、市の公式の Twitter、Facebook、LINE のアカウントもありますので、ぜひこの機会にご活用ください。また下の枠に武蔵野防災安全メールの配信と書いてあるんですけれども、こちら登録制となっておりますが、真ん中あたりにある URL ですね、あとは二次元バーコード、こちらもありますので、こちらからすぐ登録できます。普段の水害の情報ですとか、あとは地震の情報、そういった防災情報ですね、全般鳴らせますので、ぜひこちらも活用いただきたいと思います。ありがとうございます。ではまた、すみません、スライドの方に移りまして、最後のスライドですね、17番、こちらをご覧ください。こちらが今回のまとめとなります。まずは自分や家族の身を守ると
いうことで、今回こちらのマンション新しくて、堅牢なので大丈夫かと思いますが、家屋の耐震化や家具の転倒防止、ガラスの飛散防止を、実施いただきたいです。また、ご自宅での避難生活、在宅避難を継続できるよう、備蓄の見直しもお願いします。先ほどご説明した食料品やトイレですけれども、一般的には3日間と言われているんですけれども、ぜひ7日間ですね、準備いただきたいと思います。その他ですね、災害時には1人でできないことも多く、周りの方と協力する必要がありますので、普段から隣近所の方と挨拶して、良好な関係を築きましょう。防災の推進のためにはですね、自助と共助と公助が大原則になるとよく言われるんですけれども、なかなか発災時ですね、市役所の業務も混乱を極めるので、なかなかきめ細かいサービスまでは手が回らない状況となります。ぜひですね、個人家庭での備えである自助、あとは隣近所の皆さんとの助け合い共助を実践いただきたいと思います。またご自身の防災知識をですね、お友達やご家族とぜひ共有してください。まずはできることから始めていきましょう。以上で講話終了となるんですけれども、先ほどご紹介した防災ハンドブックとですね、東京都の日常備蓄で災害に備えよう、こちらも分かりやすい資料となっておりますので、ぜひお帰りになってご覧いただければと思います。それでは以上となります。ありがとうございました。ありがとうございました。